横須賀中央駅ご利用の皆さん、もう集まるご利用の皆さん、私たちは横須賀民座市民連合です。皆さんと同じようにこの横須賀民座で暮らす市民と立憲野党、立憲野党というのは憲法を守って立憲主義、平和主義、国民主権、このことを大事にする政党と一緒に選挙で政治を変えよう、そういう仲間です。今日は春の統一地方選、4月に県知事選挙、県議選挙、市議会選挙があります。その市議会選挙に立候補予定、初挑戦する市議の皆さんが来ています。私たちは本当にこの基地があり、自衛隊の皆さんと一緒に住む、そして石炭火力の発電所建設が進む横須賀の市議会議員の皆さんは、立憲主義を守る方々が多く当選するようにと考えています。では最初に神奈川ネットワーク運動から初挑戦する中井さん、よろしくお願いします。こんにちは。神奈川ネットワーク運動公認、来年4月市議会議員候補予定者、中井美和子です。今日は市民連合の皆さんと一緒にアピールさせていただきます。9月27日に安倍元首相の国葬が行われました。私たち市民は安倍元首相の政治的な問題を追及し、森加瀬問題、桜の会、赤木さんの問題、全く何も解決されてないと問題視して国葬に反対しております。9月27日当日には市役所本庁舎のところに半旗を市は挙げました。それは上市長の独断で決めたことです。私たちの民意ではありません。そして国葬に対しても多くの市民がデモ抗議をしたり、町中でアピールをしたり、自治体で要請をしたり、反対がありました。これは安倍元首相の政治的な問題、統一教会との癒着があります。亡くなってから今までのことがなくなる、さらになるわけではありません。そういったことから私たちは税金を使う国葬というものに反対してきました。9月27日の国葬が近づくにつれ、 SNS では2015年の安保法制の時のことを思い出す方が多くなりました。今こそ市民たちが声を上げて国葬を止めたい、私たちの思いを反映させたいという声が大きくありました。市民連合の皆さん、今アピールされましたけれども、安保法制の問題についてお話しされました。安保法は戦争法、そう言って市の町に住む私たち市民は町に出て声を上げました。9月だったと思います。安保法制の採決の頃ですか、横浜では公聴会があって、横須賀からも多くの市民が横浜に足を運んで公聴会に参加ではなくて参加する人たちを抗議するということをして私も行きました。そして市民がそこに座ってシットインという、ずっと寝転んで抗議をして阻止する、そしてその後国会に向かうということを私もしました。安保法は戦争法、2015年から横須賀市では日米一体化、軍事強化が進んでいます。米韓防護も進んでいます。この市のある町で私たちがすべきことは、市民として声を上げること、そして横につながってですね、情報を共有しながら危険な暮らしではなく安全な暮らしを求めることを諦めないことだと思います。一つ安保法制のことでお話ししたいことがあります。私もちょっともう
何年ですか、少し経ちましたので少し忘れてましたが、2015年の安保法制の強行採決の時、私、子供が中学生でですね、図書ボランティアをやってました。横須賀市の BCA 協議会の図書ボランティア養成講座で安保法制の強行採決の日に、秘書の方が私たち保護者に講義をしてくださったんですけど、お母さんたちは本を選んで図書ボランティアで学校で本を読めるんですが、戦争の本を読まないでくださいというふうに言われたんです。私それを SNS で書いて、当時ママの会という活動が盛んでした。ママの会の Facebook ページグループかなにも書いて、すごく大きく拡散されました。その頃、図書館から裸足のゲンの本を回収するという話があります。で、私このことをこの前思い出して、本当に教育っていうのは戦争と直結してるなと思いました。学校教育っていうのは戦争時、一生懸命先生たちが子どもたちを戦争に行かせたんです。そして私たちのような保護者、お母さんたちが苦しい中でも一生懸命子どもたちを戦争教育させ戦争に駆り出したわけです。私たちはもう二度と騙されたくない、私はそう思います。この2015年のその横須賀市の PTA 協議会の話を思い出した、本当に数日後ですね、東京新聞でこういう記事が載りました。文科省は今学校の図書室の本を拉致問題の本を増やしていると。これっていうのは国による教育の介入そのものだと私は思います。子供がいるお母さんお父さんたちと市民の皆さんで平和を守る、そういったつながりを持って情報を共有して必ず戦争を止める、戦争をさせない、国の暴走を許さない、そういったことをみんなでずっと諦めないでしていきたいと思います。これからもよろしくお願いします。中井美也子さん、ありがとうございました。4月の横須賀市議会選挙に初挑戦します、神奈川の諸和新都からです。